デスクトップ入ってる。僕の音も入ってる。こんにちは。こんばんは。脳トレをやって買ったところ、違う、脳トレを買ってやったところ、45、6歳だったかなの判定結果が出ましたが、まあそうですねって感じでしたね。短期記憶が80歳。短期記憶、マジでなんか薄々感づいてはいたけど、ああ、できないんだ。ああ、知ってた。これからちょっとずつ育てていけたらいいですね。短期記憶。はい。やりまーす。なんだったっけ、白い竜かっこいいなー。で、これは無茶やろうと思ったんだっけ。ダメだったら泣きながら尻尾巻いて帰りまーす。まあ、泣きながら尻尾巻いて帰るのは僕なんですけど。ああ、尻尾出てる。うねうねしてる。気持ち悪い。気持ちいい。なんだ気持ち悪いが気持ちいいって難しいところだよね。説明難しいけどそのまんまの意味なんだよね。はい、どうしよっか。配置見たんだっけ？選択したっけ？鳥犬パイセンか。どうしようかな。なんか、結構ちゃんと見てある気がするな。とりあえずこれで行ってみるか。ショップで騎士団が補充してあったらもう大丈夫な感じはするな。配置だけ見ていきましょうか。戦略補充。あ、できてるわ。じゃあ配置だけちょっと見て、マップ配置。そうですね、魔力。っていうか、砂地ってなんか、あるな、行動。変な声出さないでくれ。行動、マイナス入るな、やっぱり。じゃあ、馬よりも、いや、でも一応、そうか、道になってるところは入らないんだ。飛行と魔法使いメインで行こうかと思ったけど、まあ、そんな気にしなくてもいいのか。そうだね。どうしよっか。最低でも馬いた方がいいか。二手に分かれなきゃいけない感じあるかな。もうでもめんどくさいから、時間制限ないんだったらもう一個まるっと固まって移動したいんだけど。かっこいい。なんだっけ。でも足なんかあれですね、四つん這いみたいな感じで可愛いですね。あらー、いいですね。あらー、ケツのあたりいいですね。尻尾いいですね。埋まってますか？ちょっと可愛いですね。はい。変なテンションの上げ方やめよう。ちょっとテンション上がっちゃった。はい。とりあえずこれでいってみようか。メイト選択。いやまあでも言うたらレオニーも出したいし、ツィリルも出したい。飛竜出したいけど、どんな感じ？弓いないんだっけ？いるわ。普通にいるわ。魔法も結構いるわ。ドラゴンばっかりにすると危ないやつだわ。はい。じゃあないなぁ。今のぐらいでちょうどいいか。まあ言うてドラゴンもう3匹おりますが。魔法強いドラゴンじゃねえ。魔法強いペガサスにしたい気持ちもあるな。マップ配置。ヒント選択。テテス先生、下ろすか。ドラゴンナイトを落としてイングリッド入れるのもありありのありじゃないですか？このとこどうですか？そうすると、テテス先生を外して、イングリッドを入れる。ここはちょっと取っておいて。これも見たいけど、ちょっと外すこうかな。フェルディナント外して、セテス先生じゃなくて、イングリッドを入れて、魔法、そういえば、そう、アッシュくんの手斧がやばいんだったな。それはまあでも今じゃなくていいか。で、セテス先生を副官に続けたいな。はい。こんな感じで。あれ？違
うな。ここじゃないな。これ何？セテス先生。あ、ヒルダにセテス先生つけたいなと思ったのか。あ、そうだな。それはあるな。見たいなと思ってたんだな。じゃあちょっと失礼いたしまして。セテス先生をつける支援だった気がする。今日は9時ぐらいまでを予定しておりまーす。うん、見たいんだった。よし。なんとなく好きそうな気配を感じている。で、どうしよっか。固まっていきたいよな。あ、いやでも急がなきゃいけないっけ。盗賊がいるから。この盗賊がどうなるかちょっと始めてみないとわかんないからな。やっぱ二手に分かれる形になるんかな。道の狭さもそんな感じだしね。騎士団。魔法系の人たちになるべく新速やめよう。新速やめよう。新速変更。新速以外いるってもう。戦力。あ、キッコロ竜兵。いいじゃん。これ行くか。一斉突撃で、武士隊か。武士隊がいいか。そうだね。武士隊行こうか。8で、そうだね。武士隊行こうか、じゃあ。まあでも C、これ、他の人につけられたらめちゃくちゃ強いけどな。キッホル竜気兵団でもいい気がするな。C で、D か。なるほどね。あれもう一人いなかったっけ？ああ、そうか。不死体つけられるな。つけられるね。魔法マイナス2になって、命中と必殺が落ちる代わりに魅力めちゃめちゃ上がる。配備しよう。アネトス、いや、アネト。レストランもそれはそれでいいかな。アネトすげえな。そうなんだよな。式レベル結構上がってるな。セイロス騎士団。でもそうですね。竜気兵団って何にでもつけられるんだ。回避が下がる。タイマ下がるのは痛いな。命中必殺。そう。まあ、いいか。タイマーの分考えるとやっぱり。メルセデス、式 E なんだ。そっか。あげよう。こっちも D だもんな。セイロス精霊体、表面魔法。できれば殴れるやつがいいけど、じゃあ、ハンネマン先生から借りてくるか。セイロス魔法兵団。大麻が、いや、これでいいか、ちょっとお借りします。配備。フラルダリウス兵が、なんぼのもんじゃいと。いや、強いな、フラルダリウス兵。めちゃめちゃ強いな。必殺20やべえよな。すいませんでした。これは誤り不可避。はい。D なんだよな。しゃあなし。D。やっぱり、飛べる部隊をもうちょっと上げないと絶対刺繍好きなんだよな。好きだけど変えなきゃダメかな気がしているな。とはいえ魔法テーマ隊。ちなみに A だと何があるんだ？レスリーン新艦隊。回復8なんだ。いや、地元の魔力にプラス8ってことか。なるほどね。いやー、セスリーン新艦隊まで行ってほしいな、ぜひ。ということで、じゃあ、ヌーベル自助隊そのままで。
テーロス旧兵隊変わらずでいいかな。うん。もうちょっとみんな士気を上げられたらいいですね。こうか、こう、あ、いいですね。よし、行こうか。魔法足りてるか？そうですね。弓が足りてないか。フェリックスか、カトリーナ先生どっちか。弓にしたい気持ちがあるな。結構飛竜いるもん。ていうか大体君も飛竜なのか？飛竜扱い？弱点出ねえな。ないわ。弱点表示されないから別に飛竜じゃねえだ。ちなみに君弱点は？剣か。槍。斧？斧。はい。バランスいいな。オアシスだ。キャッキャ。盗賊やりに行ってえな。いや、ちょっと待って。弓もうちょっと欲しいな。アッシュくんが弓使えるけど、今回アッシュくんに出てねえしな。これは、フェリックスを避けて弓を入れた方がいい気がするな。弓入れるとしたら誰だ？アッシュくんでもいいし、レオニーは今回育ててないからシャミヤ先生かイグナッツだな。この感じだと出すんならイグナッツかな。そうですね。じゃあちょっとすいませんが、一回休んでいただいて。なんならアッシュくんも出したいぐらいだな。はい。いまーす。あ、届かないんだ。一旦目。局舎で届くか。届くな。とりあえずやってみて考えましょうか。あそこが例の遺跡だが、どうやらねえ、盗賊いるもんな。盗賊殴りに行っていいか？おそらくあれは遺跡の番人どもだ。侵入者の排除でも。あ、っていうか盗賊が先に侵入者として入ってきてるから。この辺りじゃ風を呼ぶものと呼ばれる。準備万端なのか？かっこよー。尻尾かわいいな。うわ、喋った。結構喋っとるやん。ああ、そうか。なんなんだよお前ら。少し宝盗んだくらいで襲ってくんなよ。せやな。おっと、先客。どうやら遺跡。目の机どころがシャープではないですか？たまたまかもしれんけど。俺たちと鉢合わせた不運を恨んでくれ。お願いします。さて、初手行きたいけど、まあでも、お前らどこ行くんだ結局。どっか行けるとこある？何持ってんの？特効薬。特効薬か。飛んじゃった。まあいいか。なんか今見た感じだと大したもん持ってなさそう。源兵かもしかして。源兵なんだ。なるほどね。かっこいいな。目線が見えない横顔のやつ、かなり好きなんだよな。お前も来るんかい？戦場に出りゃ俺も駒の一つだ。固まってった方がいいんだけどな。さて、どう攻めましょう。
まあ進めば来ると。シルバーに表を任して、で先生は右手に行ってもらって、ヒルダが下で、盾役カスパルはちょっと不安か。イングリッド右に行ってもらおうかな。はい。ちょっと待って。こっちがやりか。まあどうせ来るか。うねうねいっぱいおるな。っていうかこっちじゃなくてあっちをいや、こっちもこっちも十分侵入者だったわ。すいませんでした。一気に2体相手するの嫌だな。とりあえずこいつを倒してから行った方がいいんじゃないか。お前は攻撃範囲というか移動範囲。そうか。移動範囲少なそうだけど、土だから潜れるという意味では早いのか。落ち着いていきましょう。嫌ですね。戦場を広く見なくて一言で言うと嫌ですね。この人。いやー、どうしたらいいんだ。何も。こら。計略？絶対死守か。絶対死守、まだよかろうなのだ？誰が来るって？めっちゃ無視されてる。寂しい。ここまで来ても無視するの？よくしゃ、訓練用弓。そんな入らないっすか？ 6？ 言うて18やろ。勝った。しかし今のはかなりないの。ナイス。びっくりするぐらい硬かったな。眠っちゃダメだ。回復飛ばせるから大丈夫かな。こっちか。どんなもんですか。 12×2 が来る。勘弁してほしいというしかないですね。ここでも届くの？どういうあれになってるんだよ。下行ってもいいか。行きますか。じゃあ行きましょう。やべえという気持ちしかねえな。立ちふさがる者はみんなぶっ倒す。なんか来たな。何？弓か？やめてほしいな。任せてちょうだい。こっちに来るな。やめてほしいな。全体的にやめてほしいなという気持ちになるな。お前もこっち来るんかい？いつでも行けます。一旦目は待機して前のやつが来てくれるのを待つのが正解だったのではないか。そんな気がしてきた。メルセデスのとこ行くとどうなる？ 20 か。重すぎる。お前今度はお前がこっち来るんかい。あいつやばすぎんか。どうなるんだこれ。どういう動き方をするんだ？ナイス。動きは気持ち悪い。しゃあなし。気持ち悪い動きは気持ちいい。ナイス。そうだ、アネットつけてたんだった。思い出した。すまん。これに関してはもう完全に僕の、リアルラックの低さが、もうでもここでめちゃくちゃリアルラックの低さを使ってるんで、現実世界。てめえ、お宝を横取りする気か？でも特効薬しか持ってないぞこいつ。このお宝を持って帰らねえとお頭に怒られちまうんだよ。
なんだ。あ、やるじゃん。やるじゃんはいいけど、倒せんのかな。なんだったっけこれ。槍？斧か。斧だと、そうですね。あの人たちもうほっといてもいいんじゃないか。どうしようかな。でも真ん中に魔獣いると思うとあんまり使いたくないよな。まあ、いっか。ここあって、ね。いや、でも日本ゲームの、迷うな。何が来るんだ？ああ、あれが来るのか。もったいない気もするよな。わかる。ナイス。で、ゲージが1になる。とはいえもったいない気がするよなと言っててもどうしようもないので行くか。行きまーす。来るな。魔法か。魔法弱いよね、確か。で、イグナーツくんが入るんじゃないか。あ、何が来るって今度は。あれが来る。あいつどこ何の役にも立たねえな、攻撃範囲。ちょっと、今回はちょっと意味がなかったですね。銀の弓入ります。失礼します。ナイス跳ねるんだ。なるほど。ちょっと面白かったな。いや、それはすごい。ナイス。あそこ2匹いるけど大丈夫かな。ていうか実はあっち行かなくていいんじゃないか。どう思う？ていうかこれ別に遊軍じゃないしな。かくら持っとるんかい。いや盗賊こっち盗賊だよな。盗賊のビジュアルがめちゃくちゃいいな。好きだな。はい。じゃああっちには2人にやってもらって行ってもらって、こっちはじゃあみんなでやりますか。なんか思ったよりそうですね。駆け抜ける役はちょっと2人にやってもらって、あとはこっちでごちゃごちゃやっていきますか。攻撃、ファイヤー。入りますね。ナイス、気持ちいい、感謝。実践を重ねれば強くなる。よっき。鋼の手に入れてるな。カスパルのとこまでいけるかな。君槍か。で、奥が剣か。じゃあちょっとチェンジしまして。ゼロ？あれ？ゼロなの？なんで？魔石そういうこと。なるほど。いやー、これは気持ちいいですね。はい、待機。奥が剣か。じゃあちょっと先生に奥行ってもらって。来るね。まあそういうこともあるか。でもあんま奥行くのやめとくか、じゃあ。気持ちいい。ちゃんと見てなかったけど、鋭敏な感覚？回避20。防御めっちゃ低いんだ。なるほどね。10しかないのはありがたい。
あれ回復飛ばせるの誰だっけ？メルセデスじゃなくてマリアンヌで、そうか、ここの場所を譲ると隣でできるか。なるほど。槍だから槍でやってもらった方がいいか。よいしょ。訓練用槍入ります。ナイス。ようやく障壁のことが分かってきたけど、よく今まで分からないでなんとかやってきた。二人来ちゃうのはちょっと、まあでも魔法が来る分にはいいか。待機で移動して奥やるか。そうですね。訓練用にナイス。あ、じゃあ命中プラス20。はあ、それはうまい。37一撃でいける。いきましょう。一瞬で打ち上がった。気持ちいいよ。はい。両方ともそっち来んのやめてもらえます？18、15で33か。危なかったな今。で回復を回す。ライブありがとう。回復役で一人向こう行ってもらうのもありだな。移動範囲がめちゃくちゃでかいので、任せてちょうだい。オロガノン入る？意外と入んなかった。意外。魔法防御。訓練用の2階でお願いします。ナイス。かっこよ。俺はまだまだ強くなる。えらい、めっちゃ上がったー。感謝。あ、こっち来んの？まあ分散してくれるならそっちの方が助かるとか。回復リブロ。なるほど。計略迅速か。なるほどね。こんにちは。ナイス。やられた？意外と持ってんな。これやられたらどうなるんだろう。綺麗だな。なんか悪いいい感じの鉱物が入ってそう。どうなるんだこれ。別に助けても助けなくてもどっちでもいい。ナイスー。見え見えだ。それはすごい。全部エネミーだもんな。確かに。ちょっと動きが分かんないですね。意味が分からん。君ら何がしたいんだ。完全に玉だけどいいのこれ。あー、どうも感謝。彼らの死を無駄にはしない。あ、ネイピア嬉しいな。重装騎馬特攻。盗賊なんかになるんじゃなかった。
でも楽しかったんじゃないかわからんけど。まあ最後に後悔してるんだから、どうしようもないか。泥試合。銀の斧で一撃か、鉄の斧ないんだ。銀の斧しかないんだ。弓矢があったっけ、そういえば。弓矢。キラー棒がある。殺意だな。39いける。行きましょう。ナイス。こっちも必死なんでね。どうしよう、イグナーツどっちに持っていくか。どれくらい進める？まっすぐ行けるんだったら行っちゃってもいいか。行こう。はい。今回宝箱ないんだな。そういえば。回復はい。そうでしたね。短期記憶。魔物あともう一匹ぐらいいなかったっけ？あ、全部やったのか。いやー、気持ちよかったな。耐久の低い魔物、最高でしたね。戦技、局者、訓練用弓、奥の人。いきますね。あ、ナイス !13 引いたか、感謝。引いたな。それは引いたな。で、あとここにもう一匹いるんだっけ。トマホーク持ってたよな。厄介だな。矢の回だな。とりあえずそいつが邪魔なんだ。了解です。届かねえし、なんか一直線になってていろいろめんどくせえ。で、飛竜だからめちゃくちゃ弱いので一撃でいけるんだったな。そうだ。じゃあ訓練用のですっかり忘れてた。一撃になってたわ。感謝。いるんだよな、奥に。43丸と残ってるのか。いけるのでは？ナイスー。負けられないのです。あー、かっこよ。この遅れ。すまん。銀の剣2回か。回復入れよう。これが私の生き方。回復など必要なかった。かっこよ。トマホーク感謝。はい。なんかまっすぐ降りてってもいい気もしてきたけど、まあ一応乗っていこう、せっかくだから。回復？飛ぶなー、リブロ。すげー飛ぶ。ナイキ。こっちはまだ大丈夫か。これからちょっと物入りになりそうですね。あ、そう、こっち来るんだ。そう。まあ防御あるから全然構わんのだけど。ちょっとやめてくださいよ、そっちやるの。ちょっと。
そっちでイチャイチャするのやめてくださいよ。離れたな。ナイス。これ引く。ちょっとやめてください、そっちでイチャイチャするの。あ、弓か。なるほど、それで殴りに行ったのか。おー、ナイス。あっち、終わっちゃいそうだな。あ、こっち来てくれるんだ。嬉しい、感謝。あ、弓だったわ。忘れてた。それ、クリティカル出てる。消え。いいと思うよ。守備上がるな。魔法も上がってもらっても構わんけど、まあ、今のうち遅れたとちょっと上がらんか。え、それはどういう攻撃？なるほど。せっかく見つけたお宝だ。お前そんな。あ、ちゃんと凶暴計略使えるじゃん。経験値が。先生に先に行ってもらおうか。攻撃手やり。やれてしまうな。やってしまうな。まあいいか。砂漠の色合いかなり好きだな。回復までしてしまったな。感謝。お、アネットもレベルが上がってるな。感謝。お前らも混ぜてくれや。回復届くかな。リブロ届いた。どんどん広がっていくな。ナイス。仲間に入れてくれや。思ったけど先生とあまり離れるのもいかがかと思ったけど、まあいいか。あ、そこから局舎。いつの間に局舎覚えてたんだ。ここ色の虹めちゃくちゃ綺麗だな。背景の青からね、青の空気感が出てるやつも綺麗だし。今錆びたより手に入れたマジかよ。こんにちは。計略でやれるか。そっか。計略でやれる情報は良かったな。メルセデス。うちのボルガノンは20ムか。なるほどね。ちょうどいいですね。ナイス。なるほど。ナイス。かわいい。かわいかったな。500億点って感じでしたね。20一撃100入る。行きましょう。ナイス。気を抜いちゃダメよね。ごめんなさい。すまん。弓か。両方弓が来んのか。ちょっとやだな、待機。こっち回る組は足速い方回すか。で、じゃあ、そうだ、シルバンとヒルダどうしようかな。ちょっと迷うな。バスパル2人
だけでいいか。邪魔するやつは残らず。さあ、うん、しょうもねえに関しては、いや、傷口とよくとこ。持っててくれ、君は特効薬。そのお宝で特効薬いくらなんだ？そんなにないだろう、価値。どうしようかな。こっちから入るのでも良さそうだな。ナイキ。忘れてた。すげえとこな。なんだかな。回復しとくか。せっかくだから。はい。ギルダどうしよう。ああ、そっか。今攻撃受けたから動けないのか。はい。計略でしたね。待機。あ、9時になってしまった。もうちょっとだけ。お、避けるね。ナイス。入るね。いや、意外とやるじゃん。テンション上がってる場合じゃねえ。バレる。はいはい。あー、盗賊。見えだ。あ、まあそういえばまだ弓だった。すまん。あ、やべ。2回攻撃受けると死んでしまうか。やるなぁ。やるなじゃねえわ。素直にすげえってなってるけど、素直にすげえしてる場合じゃねえんだよな。先生、どこら辺まで行けますか？ここか。大気。うん、入れよう。はっ、やたらかっこいいな、モーションが。めっちゃかっこよ。万有は死を招くか。なんだ今のモーションは。何事じゃいという気が。あ、もう、そうか。あっちが行っちゃったもんね、みんな。寂しいなぁ。進めねえな進めねえな。びっくりするぐらいに。回復を飛ばすしかないのか。回復を飛ばすしかないようだな。リブロを飛ばす。ありがとうございます。ナイス仲間を守れてよかったわ。よ。まだまだ強くなる。ナイス。魔力上がらねえな。ナイス。かっこいい。あれ？意外と進めなかった。あ、これやばいやつだ。あ、僕が想定してるより馬が進めない。これ典型ですね。これは典型案件ですね。あれ？ここ道じゃないんすか？あ、嘘ー。砂漠なんだこれ。マジか。普通に典型案件だったな。あっちも死んじゃったのか。じゃあいいや。飛ばせないよね。足りないよね。多分ね。いやー。これはダメでしたね。ちなみに、あと砂漠じゃないところってあるのか？この道が平地なんだ。こっちも平地か。なるほど。これね、こんなしっかり道があるように見えるのに、そういうこと、そう。あ、はい、すいませんでした。
まあ確認不足ですね。行くか、奥まで。どっちが早いんだろうな。どっちが早いんだろうなってもう全然道ねえもんな。はい、回復、風呂。なるほど。ナイス。すまねえ。やっちゃったけどこれもダメだよな。まだ残ってたっけ。なるほどね。やっちまった。かっこよ。すげえな、範囲が。めちゃくちゃ広いじゃん。あ、お前死んじゃったのか。そっか。はい、前傾します。ごめん。すまねえ。前に出過ぎたのが敗因です。プレイヤーフェーズ開始から行こうか。さて、どう攻めましょう。ケチらずにちゃんと地道に進んでいけばよかったんですね。はい。地獄でまた会おうぜ。任せてちょうだい。ライブ入ります。立ちふさがる者はみんなぶっ倒す。そうですね。ワンチャンそれはありだったかもしれませんね。むっちゃダメだ。届かなくない？届かないですね。こっち狙ってくるんだ。14。38。意外とあるんだな。で、高速が9。高速早っ。30。間に合うか。進まなくなっちゃった。待機。回復？ああ、なるほどね。まだ展開してなかったもんね。ナイス。引きこもれないよう変えなきゃ。あっち来ちゃうとダメなんだ。砂漠マイナス20が重い。こんな重いのか。マイナス20。いつでも行けます。はい。いつでも行けますが、彼は死にますと。行くぜ。あ、こっち来るんだ。はいはい、行きますか。はい、やってみます。で、先生が要回復か。ナイス。上がらないと。はい。さっきも上がりませんでしたからね。で、戦場を広く見なくては。戦場に出りゃ俺もこの一つだ。トマホークじゃないんだよ。これも策のうちさ。ナイス。上々の戦果だな。どんどん行こいいな、どんどん行こう。あんま近づくと演技狙撃がいけるのか。前世の恨み。綺麗だな、ここ。色合いが好きだ。落ち着いていきましょう。はい、あ、こっち来るんだ。それはまあいいけど。死んじゃうんです。あそこで死んじゃうんですよね。すげえな。46ぐらいか。48くらいあるか。4×8 マスぐらい。大丈夫？ナイス。いいね。
ドラゴンがお見合いしてる図めちゃくちゃ可愛いが、危ね。スナイパーか。離れたところから随分入ってくるな。みんな一気に行ける？もうちょっと待った方がいい？そうだね。引くか。ああ。せめてヒルダちゃんが来るまでって感じですね。ごめんナイス。私まだ死にたくないの。あ、好き。ちょっと離れさせていただいて。そこか。マリアンナの回復は多分届くか届かないか。回復、リブロ、あ、飛ぶ、感謝。助かります。ん？誰の攻撃範囲がこんなに広いんだ？あ、こいつか。倒した気になってた。よくないな。26、2回。いや、やっちゃってもいいか。やってもいいな。26、2回でやれるのであれば。違いないっす。誰が相手でも私は全力だよ。かっこいい。もう一暴れしたくなるね。しびれるなぁ。進まない。僕の番ですね。あ、そっちも回復するんだった。忘れ。あれ、短距離射撃はなかったっけ？これは失礼。金の弓。失礼します。勝利を描なるほど。ナイス。く。まだ生きてますよね。殺意の高い弓だ。感謝。いい判断だ。到着を待っても大丈夫かな？待機。これ大丈夫なのか？安倍侵入不可。あ、いけるんだ。はい。ここ全然進まねえな。びっくりするぐらい進まねえな。でも、進め、あ、先生。攻撃範囲が。攻撃範囲じゃねえ、投範囲が。リブロー？ああ、なるほどね。あ、なんで？新速か。次のターン使いさせてもらおう。はい。で、こっちは、良さそうですね。行きましょう。お願いします。感謝。
あ、マリアンヌが間に合わない。マリアンヌは絶対刺繍が最後でも大丈夫そうかな。誰だったっけ面白そうな。クロードのが面白そうだったんだっけ。クロード、計略。あれ一斉突撃だな。誰のが面白そうだったの。実血リーガンの孫の孫のそのまた孫の憎き十血の匂い。よく覚えてたな。あんたこそ何者なんだ。我は何時らの敵を十血の血筋ならば生かしては返せぬな。敵ってどういうことだ。話は終わりだ。台にある紋章見えねえな。80か入らんな。ワンちゃん入ったわ。感謝。あれ誰だったっけ面白いの持ってたの。記憶がないな。先生だっけ計略。ああ、そう、先生だった。じゃあ中心に来てもらって。すっかり焦った。そうだな。だとしたらちょっと位置間違えたな。同胞なんだ。割と寝台の生き物。はい。感謝。面白い。話が面白いです。でっかい。いやー、大きい生き物いいですね。あ、式が。めっちゃ式の人になってる。ナイス。誰かなんか三連撃的なまっすぐのやつを持ってたような。あー、そうだ、もっと面白いの持ってた。忘れてた。計略キャッキャ。やっぱここっすかね。中心ここにしてこうか。こうキャッキャ。一人ずつ別のセリフがあって面白いな。戦況を覆す。ナイス。で、あとこれもありだな。いけるのであればぜひ。でも射程範囲いけるか。いけるな。ここだよね。オッケー。いいね。カスパルとヒルダだってやっぱカスパル、そんなに変わらないんだ攻撃力。ちなみにあと7で終わる。7か届かねえなちょっと奥すぎて届かないな。はい、じゃあなし。ベルでも届かないもんな。ベルで届かないのであればもはやでも狙撃にすれば届くのか。届くな。訓練用にめちゃくちゃ返ってくるな。そっか。計略じゃないとダメなんだ。ガーン。
ガーンだな。まあそらそうか、計略じゃなきゃ帰ってきちゃうもん。計略引き込みで動くことはないとは思いますがね、引き込みで動いたら面白いな。あ、威力6だった。あ、バカ。もったいないことしたな。はい。あ、ダークメタル感謝。威力6だった。バカ。25、20タイマーか。攻撃ファイヤー。あーナイス。研究うんもしかして攻撃すると毒受けるやつ持ってます？いや、祈りだな。全然届かねえ。ぐるぐるになってるくせに一冊全然上がらんもんな。いいのナイス。グレートなナイトだ。もう上がらないのも慣れてきたといや、もうどこ行ってもダメだな。ワンチャンここに行けばなんとかなるか。ほらナイス。かっこよ。少し強く魔力感謝。あ、羽間のしナイス。もうこれボルガナイザーの選択肢まだ回復した方がみたいなとこまで難しいな。魔物系の弓ってどこやったんだっけナイス。なあ、次のターン生きるか死ぬかだな。大丈夫だといいけどそんなことはない。ああ、そうか。なるほど、忘れてた。完全に忘れてた。計略家計入ります。あら、いいですね。家計つえ感謝。鳩犬先生計略なんだったっけ。もう85。怪しい。ナイス。強い。
知事はどうなることかと思ったけど、なんとかなったな。ベルナデッタにやってもらうのも。メルセデス。メルセデスにやってもらうか。大丈夫か。ダメですね。回復、ライブ。ありがとうございます。ナイス。感謝。誰に任せるか。ベルナデッタな。ゲイレック。90。まあ1割失敗するな。計略だって使えますし。ナイス。僕がちゃんと魔物の魔獣のうねうねの防御力を見てなかったので危なかったですね。危なくなかったですね。生きてるんじゃない萌えキャラじゃん。いや、寝ちまっただけみたいだ。秘宝をくれるって話だったはずだが、仕方ない。勝手にその辺を探すかな。しかしこいつ、まあ萌えキャラだったな。後でゆっくり考えるとしよよし、寝るか。砂に眠るシーンは好き。ナイス。ナイスクロール。白いドラゴンいいな。ここ動かせるんだ。ありがとうございう。先生、ご苦労さん。悪かったな。楽しかったです。戦いになるとは思わなかったんだ。しかしおかげで秘宝が手に入った。本当にこれはあんたに預けとくよ。好きなように使ってくれ。何かを見つけるたび預けられている。山分けじゃなくていい？山分けって、それをどう分けるんだ？いいな。それに正直な話、別にお宝目当てであの場所に行ったわけじゃないんだ。聖人たちの伝説は虚実入り混じって真実がわからない話ばかりだろ。なるほど。少しでも確かめたかったんだよ。伝説が真実なのか、この目でな。何か分かった？いやー、それがさっぱり。マクイルの痕跡と断定できるものは特に見つからなかったし、手に入れた秘宝もマクイルが作ったと言い切れるだけの証拠はない。風を呼ぶものってやつにもっと話が聞けりゃよかったんだが。寝ちゃったからね。あれが聖マクイルかも。おいおい、マクイルってのは1000年以上も前の聖人。まあでもソティス知ってるから。それに聖人があんな化け物だったなんて聞いたことないっての。いや、待てよ。あいつが前に見た白きものの中。前に見た白きもの。そっか。白きものは女神に使わされた獣だ。風を呼ぶものも。いや、そもそも女神に使わされたってどういう話なんだか。俺としたことが疲れてるな。頭の働きが鈍い。またゆっくり考えてみるか。今日のところはここまでにしよう。そうか、5年前のムービー、女神、白きものになるところで落ちたもんね、先生ね。その後、情報がないけど、白きものめっちゃ戦ってたのかな。でも、だとしたら、あの状態の、を、隠すって相当な状態では。いやでも、適度なダメージを与えると、元の姿に戻るの。どっちが元だ？人間の姿に。どっちが元だ？白きものが元では？ごめん。ベレトがベガルタの剣。ベガルタ仙台の線に。はい。ありがとうございました。リーガーの紋章。毎ターン HP 回復。紋章で効果上昇。はは。誰が持っても回復するんだ。かゆい。
でお時間オーバーしましたが、じゃあこの辺で寝ましょうかね。あれ、支援情報意外と上がったね。残念です。もうここまで来たらアイロイスも見た方がいいんじゃないか。アネット意外と上がらなかったからな。もう次も上げたいな。でもあんまり先生、もう一人だけ43とかになっちゃったもんな。前世ではもうちょっと上げないようにしてたけど、もう今回はいいやと思って。廃墟の総統戦かな。どっち行くんだろう。廃墟の総統戦は普通に普通に負けそう。まあ言うて湖水の総統戦も両方レベル38だからな。足首ももうだいぶ治ったんで、明日からは多分またリングフィットもできるでしょう。今日はもうそんなに痛くなかったんだけど、私一応大事を取って1日休んで、まあそんなことしてらんないぐらい忙しかったから、まあいいんですけど、明日はまた頑張りましょう。ありがとうございました。バイバイ。おやすみなさい。夜を。あれ、今日月曜日なんだ。もうなんか曜日感覚がぐちゃぐちゃだな。